ポコジン TV、チューだな。チューだな。シュー。今日の一言。はい、まあ、最近あったことが、最近というか、まあ、という時から、まあ、バー僕よく行ってて、家の近くっていうか、まあまあ近いところに、の、そのバーで、まあ、よく行ってるんですけど、よく行ってるバーで、まあ、一応常連みたいな感じになってて、でそこで、最近僕、iPhone 買ってお金ないんですよね、みたいな。まあ、どうしようみたいな言ったら、よかったら乾杯しませんかって言って、マスターとマスターの弟子が、まあ、言うたら奢ってくれたんですよ、ビール2杯ぐらい。で優しいと思ってたら、ポコチンさん、なんか出会い探してますよ。ねえ、みたいな。まあ、言ってたんですよ、ちょこちょこ。だから言われてたしね、向こうから。早く女の子連れてきてくださいね、みたいな。女の子と来てるとこ見たいですね、みたいな言ってて。まあ、そのために僕は、まあ、俺気持ち悪いから、あんなの無理だわ、って言ってたんですね。で、干したら、まあ、お客さんで年齢近い人とかいたら紹介しましょうか、って言ってくれて。で、そのバーの弟子と LINE 交換して、これから、いい人がいたら紹介してくるらしいな。あれ優しい。優しい。うん。嬉しいですね。やっぱり、こう、お店に行ったりとか、っていうことで、まあ、言うたら人脈広がるじゃないですか。で、そっからピューみたいな。で、そのバーの、マスターの弟子も、なんかその、友達の紹介で結構会ってるって言ってましたね。友達の紹介ってやっぱ実は結構、味噌なんだ。味噌菌なんだって、やっぱり思った。で、それと、最近っていうか昨日なんですけど、バイト先になんか女の子入ってくる感じになってて、俺めっちゃ好きな顔なんだな。なんか、地雷系というか、まあまあメイクは地雷っぽいですよね。で僕そういう女の子大好きだから、大好きだ。まあ昨日って感じだよ。大好きって感じだ。うえ。で、なんかその子が古着がめっちゃ好きみたいな。古着屋で働く予定やってんけど、蹴ってきました、みたいな言ってて。マジ?と思って。俺、まあ、古着もまあまあ好きなんで、なんかね、まあ、友達とかに言ってるんですけど、なんかその地雷っぽい感じの子やし、多分なんか気持ち悪いヒップホップ系の彼氏とかいそうなんですけど、まあ僕の方がね、絶対に古着詳しい自信あるんで、古着マウントでね、あ、この野郎やって言って、NTR 確定。っていう感じ。で、あとなんか話すことあるかな。あ、そうや、タップルなんですけど、タップルカップルなんですけど、どうだっかなって感じですね。なんか一応会いたいねみたいな話になったんですけど、結局そっから別にそんな進んでないし、まあ、なぜなら、なんか返信が遅すぎる、みんな。米倉涼子も言ってた、これは。遅すぎるんだよって言ってた。だから、結構ガンガン言った方がいいかな。遊ぶぞって。遊ぶぞいって。ああ。ちょっとわからんけど。まあまあ、そんな感じですね。
で、一応マッチがね、意外と、したって話を多分、前したんかな。して、わからんな。してないかもしれんな。わからん。なんか、まあまあいいわ。で、マッチは結構してて、お話しするのは、今、多分まともに喋ってくれてるのが3人ぐらい。多分ちょっと喋って、こいつつまんねえなって思ったのか、まあ、僕よりにその、かっこいい人とか多分無限にいるから、俺よりかっこいいやつ、無限にタップルおるけどっていう感じなんで、まあ多分そっちの方に行っちゃったんですかね。多分僕とマッチして喋ってる間に、もっとかっこよくてなんか面白い人が来たから、まあ乗り換えちゃった。なんでやねーんって思いますけど、まあ、それは僕の、まあ技不足ですね。で最近は、恋活してます、恋活。今流行りの恋活だよ。で、恋活頑張ってるから、そう、友達にもね、紹介してもらったりしてるんですよ。で、なんでこんな本気やねん、気持ち悪いなーって思うかもしれんけど、そう、なぜなら、俺は、なんて言うの、その、心を許してる上に、なんか、気楽に遊び誘える人が欲しいんですよ。で、やっぱ友達って言っても、まあ、それこそ彼女いたり、とかで、あんまね、誘いすぎてもなんか、あれやなとか、結構気使っちゃうんで、まあ、言うたら気使わんで済むやつが欲しいんだ。まあ、やし、あわよくばよしよしされたいしな。疲れたよーって言って、よしよし、してーって言ったら、よしよしってしてくれたら、嬉しいわな。うん。それぐらいが、なんか意外と喋ることないな。で、俺早口やから、なんか結構時間進むの遅い。まあ、いいか、これぐらいで。だからみんなもね、恋活しようぜ。恋活楽しいな。気持ち悪いな、本当によ、恋活ってや。気持ち悪いんだよ。ということで、まあ、またね、タップルの進捗などね、更新する。タップルチャンネルになったんで、もう。はい、お願いします。ご視聴ありがとうございました。